はい、どうも、恐竜ニキです。チャンネル登録よろしくお願いします。で、今回なんですけど、これね、最新セレクトボックス引くべきかどうかはっきり言っていきたいと思います。じゃあね、チャンネル登録の方、本当によろしくお願いします。できればね、あと高評価の方もよろしくお願いします。この最新セレクトボックス、これ、人気のね、星の女神、ブルーフェアリーや、陰謀の作詞、スカーが、まあセレクトボックスにね初登場ってことなんですけど、このラインナップ見てくれればね分かる通り、結論絶対に引かないでください。はい、引くだけ無駄です。これ引くぐらいだったらね、まだスターウォーズのセットツムの方がまた強いかなって感じですね。まあスターウォーズのセットツムもね十分弱いんですけど、まあこっちの方がねみんな弱いんで、まあでもブルーフェアリーはまあまあ強いって言われてましたけど、まあ使い方難しいし、もっと強いキャラいっぱいいるんで、このツムツムの中にはね、っていうのもあって、まあ引くべきじゃないっていうのがこの動画の結論です。はい、じゃあチャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いします。恐竜ニキでした。バイバーイ。